今年すごい異常なんです。まあ、全国的にね、日本中の農産物が今危機で、ね、この間信濃毎日新聞にもあと10年したら日本も飢餓の時代が来る、私本当にそうだと思います。この異常気象で今年はね5本木が枯れました。こんなこと初めて。何の木？ここマイナス20度からになります。はあ。それでマイナス20度になっても平気なんですよ今までは。はいはい。それは冬雪があったから、雪というお布団が越冬野菜を全部保護してくれてたの。去年と一昨年と去年、この2年続けて雪ゼロに近いです。今まで冬は雪が降ってたからね、冬は少々裸のところあってもよしとしてたんですけど、もうこの2年雪がほとんどないですから、秋収穫終わると全部大根の収穫した後、野沢の収穫した後も全部有機物マルチを引きます。でも見てください、半年でもうこの草です。うん、草だけじゃなくて、草から稲わらから麦わらから、うん、かなり有機質入れないと水持ちがね悪いんです。だけど今もうずっともう不耕起ですから、耕して入れるってことはしなくて、上に上に有機物マルチで乗せてるっていうやり方なんですけどね、そこへ全部麦わらから稲わらから草をもう全部、とにかく昔の人のことわざに裸地は貧乏になるということわざ聞いたことありますか？裸地は貧になる、貧乏の貧ですよね、はい、土を裸にしとくと知力が落ちるよっていう、このことわざをね80代90代の人に聞いてももう皆さん聞いたことないっておっしゃるんでね、日本はなんて素敵なことわざが ね、うん、本当ですね、山ほどあるのになんで伝わってないの、もったいないなって私思ってね。だから裸地にしたらダメですよね、特に暑い夏だから。畑が裸ってことは、私が何にも着ないで真っ裸で30度の下に立ってるってことですよ。私は昔からこの有機物マルチを大事にしてきました。あ、畑中ミミズだらけ。あ、ミミズがいないようじゃダメですもんね。ミミズがこの根元掘っててかわいそうかな、ないところ掘りましょうか、うん、土が、うんうん、自然にもうね暖流にこういうものを引いとくと暖流になっちゃうってことですよね。暖流ですよね、わかります。もうね皆さんやってらっしゃる方だから暖流わかると思いますけど、こう土がもう粒々になっていて、うんうん、暖流になってますよね。ミミズが出てきた、出てきた。糸ミミズと太いミミズとね、あとダンゴムシやらいろんな、今虫たちわわわって出てきましたね。ほらね、こうやってもういろんな生き物がね、いてくれて、だからこれをね、その人参もこうやってここを鎌で筋をつけて、うん、ここに人参を巻いただけです、うん、全面こうやって、だからこれを全部ね巻くところをちょっとこうやって、うんうんうん、やってって巻くというやり方で、うん、なんかアメリカ行くとね、この上から機械で種をこう巻く機械があるそうですよね。生ゴミで捨てません。昔からそういうふうに育てられてますから、生ゴミ出さないの当たり前なんですけど、だから生ゴミ堆肥って言っても本当にわずかしかなくてね、できない、うんうん、薄田に生ゴミ堆肥を作るところがあって、作病関係で昔やったのがありますね、今もやってて、はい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 、それを少し買ってきてね入れたんですけど、あとはもうほとんど有機肥料も、ただ少し漬物どこで私自分で有機肥料作るんです。奈良漬けからたくあん漬けからキムチ漬けから、全部ほら発酵食品でしょ、発酵食品のとこをね、前はコンポスターへどんどん入れてたんです、食べ終わると。これ
でももったいないな、菌がいっぱいね、いい微生物いっぱいいるのにと思って、それであの漬物のところに今有機肥料を、あとで少し残ってるのあるから見ていただくとあれなんですけどね、でそれをあのきゅうりとナスの追肥、トマトはほとんど追肥も元肥もあんまり入れないし、葉物なんて昔から追肥なんてやったことないですし、だから基本的にはもうあの化学肥料はもちろんだけれど、有機肥料も有機質肥料もあんまり今使ってません。リニューアルマルチはね、本当は全部やめたいけど、やっぱりここ標高線超えているので、あのどうしてもモロヘイヤとかオクラとかね、でモロコシなんかももう2度目3度目はもうマルチなしであのやるんですけどね。なぜ枯れたと思います？これ私に教えてくれてるの、細井さん、アブラナ科はもう梅雨明けはアブラナ科は旬外れてるよ、もう食べることもないし、うん、もうあの旬外れてるからダメよって、虫が来てみんなこうやって食べるんです、うん、私に旬を教えてくれてるんです、なるほど、そうなんです、アブラナ科はもうあのアブラナ科のものはもうあの夏は絶対作らないのが基本ですよね、あの旬が外れたものは作らないっていうのが基本なんですけど、少し見てください、ほら虫が来て、ね、旬じゃないよって、だから旬じゃないものを作ると病害虫が来る、それからあのなんか何か間違ってれば、土作りが間違ってるか何かが間違ってれば、とにかく病害虫が来るってことですよね、だからね、もうこれはあの秋またケールはあの撒けばいいってことにしてね、もうこれで終わりにしなきゃいけないんですけどね。父です、父は自分のあの地域を有機農業に変えていきたいっていうね、だから父と一緒にあの福岡先生の講演も東京まで聞きに行ったりとかね、美ヶ原の標高1400メーターぐらいのところにね、あの内代農場ってあったのご存知で、あそこへも私あの泊まり込みで障害者の皆さんと一緒に働かせていただいて、松本中を大きなあのトラックで松本中のあの屠殺場の捨てるものから学校病院の残飯からコロッケ作ってる工場の残飯とか全部それ集めてきて、あの内代先生は貧乏追放タンクって呼んでいたんですけど、集めてきたのを全部あの米ぬかやらで水分調整して発酵させて、それを畑に入れるんじゃないんです、それ畑入れたらもったいないんです、それで何百頭っていう豚や鶏を、その鶏もあの背景をタダでもらってくるんです、卵産まなくなったのを、でそれをその発酵させた餌で平飼いするとまた卵を生み出すんです、そういうことをあの内代先生があの標高1400のところでやってましてね、そこで私あの泊まり込みで少し勉強させていただいたりっていうふうなことが20代ですね、それが、だから本当にあのあちこちの回り道しながら今があるっていう感じで私はいるんですけどね、これ私はずっと自給運動をまず自給のところから農薬化学肥料をなくして、でまずはそのね畑だけ変えてもダメ、暮らしを変えましょうっていうね、ことを皆さんとねこうやってきて、作詞はね丸8年月1でずっとやってきたんです、月1の勉強会を、月1の勉強会の中で私が佐久町にいた時に作った自給農業を基本にして佐久全体のこの小読み作りをね始めたんですけどね、ね、冬野菜がこんなにできるってことはね、冬緑の野菜がね10種類からあるってことはもう食卓がガラッと変わります。そうですよね、大根類はダメですけど株は寒さにうんと強いですから、もう株がね、今日の株美味しくないですよ、春ですから、これが冬になるともうね生で美味しい、焼いて美味しい、漬けて美味しい、
だからね、どこから入ったか、それでね、だいぶ枝豆と食べられちゃった。春大根を、私大根は一年中絶やさず、あのもろと畑でやるんですけどね、だいぶ3回入られてやられちゃってあのいるんですけどね、まあでもね、そんな年も、あの動物がいるってことは、でもここの環境がいいっていうことで、でここがね5軒実はあるんです。みんな都会から来た方です。それで一番古い方が40年弱、私のすぐ裏の方で、あの熊本と福岡の方 であそこに横浜から赤い屋根の、ね、方がご夫婦でいらしてて、あの方が一番若くて、一番若くてももう70過ぎて、私がもう来年80なんですけど ね、 で、あとあそこにあの東京からいらした方と、それからこの横にもう一人東京から来た方とって、5軒あってね、5軒が実はみんな私呼びかけして同じことやってます。農薬と化学肥料なしで、私一人だけがねこれやってみてもね、要するに環境なんですよね。田んぼのど真ん中に畑あったら、いろんな生き物はなかなか寄ってこないですよ。この環境の中の畑なので、生地が来る、あのもういろんな野鳥、あっちこっちにほらひまわりがあるでしょ、はい、これにみんなこぼれ種です。はい、ここに来て35年ぐらいになりますかね、あのこぼれ種で出てきて、邪魔なところは全部抜いて土に返してあげて、あの野鳥のために、鳥たちのために、このひまわりはね、あちこちあのこうやって生かしてあるんですけどね。そうすると本当にもうタヌキからキツネから山ウサギからいろんな生き物があの来てくれる。もちろんいくらか野菜もやられますけど、でも生き物が来る環境の中に畑があるってことは、安全で安心ってことは、私だけが安全安心じゃ全然意味がないんで、ね、あのこの畑の中にいる、もう書き出してみると100種類なんてもんじゃないです。いろんな生き物がたくさんいますから、だからあの生き物がいるってことは、もうあの私がそんなに苦労しなくても。